現在寿都町を走行中です。寿都浜中野営場があると思いますので、そちらへ行ってみたいと思います。ここが野営場でしょうか。トイレがありました。
ご飯炊きます。いただきます。ごちそうさまでした。
ただきます。ごちそうさまでした。寿町の浜中野営場でした。それでは帰ります。寿町浜中野営場でした。
視聴ありがとうございました。